本番いきます。よーい、カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーいスタート。どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督です。はい、最近の悩みなんですが、照明です。で、今現在なんですが、バッテリータイプをですね、使っております。で、これの一番の悩みとしましてはですね、バッテリーで最大まで上げてるんですよ。でもこれがですね、お分かりいただけましたでしょうか。はい、どんどんとバッテリー残量が下がってくるので、コンセントタイプのものをですね、欲しいな欲しいなと思っておりました。で、今回ですね、Amazonでいいものを見つけましたので買ってきました。商品名はこちら。うわー、これです。で、こちらなんですが、実は2ヶ月前にですね、購入してきまして、開封してきませんでした。なぜかと言いますと、やはり照明が変わるとですね、こちらの商品レビューも撮るわけですよね。そして、で、その次に上げるストック動画を出すと、照明が変わってないんですよ。というわけでですね、現在ですね、今ストック動画がゼロです。というわけで、待ちに待った開封の儀をしたいと思います。これがうちに2ヶ月間もあったんですよ。やっと開けれる。いやー、お待たせしました。よいしょ。こちらが本体の段ボールとなっております。開封しました。もうたくさん入ってるので、それぞれ出していきたいと思います。こちらに入っている内容としましては、ソフトボックス、アンブレア、三脚、グリーンスクリーンなど、豪華33セットです。たくさん入ってますね。発送される段ボール全体の総重量がなんと12キロ。いや、確かに重たかったよ。はい、ではこちらがですね、段ボールでございます。まあ見るからにこちらはグリーンスクリーンですね。で、ホワイトスクリーンです。ブラックスクリーン。照明の傘です。で、説明書。で、ちゃんとですね、日本語もついておりますね。で、これはなんか取り付け具で、ここで挟んでっていう感じですね。さらにこちらが、何かわからない謎の箱で、謎の箱多いな。4つ。この長いものが三脚。で、謎の白い箱が、いや、4つですね。あ、で、さらにまた2つ謎の箱が。あ、これちょっとサイズ違いだ。はい、こちらがですね、瞳孔物理内。おい、はい、ではですね、バッテリーがなくなるので紹介していきたいと思います。あ、こちらポシタンですね。移動用のものかと思われまして、こういった中にですね、2つの三脚を入れる穴が入っております。これ2つ超大きなバッグが入っておりました。ポールですね。この2本の三脚ですね。はい、こういったものになります。はい、もうこういう形でですね、置くというものですね。はい、大きいものからいきましょう。ではこの謎の白い箱、こちらも三脚が入っております。何個入ってんの三脚で。4つも入っております。最初に開けたですね、三脚とちょっと違ってまして、これは3つここあるんですけども、これはですね、2つですね。はい、続きまして謎の4つの箱を開けていきたいと思います。電球でした。各それぞれ 45W です。謎のポールです。これはどこで使うんだろう。あ、これ多分分かった。グリーンスクリーンを貼るときにこう立てるやつだ。ホワイト、ブラック、グリーンスクリーンですね。はい。はい、で、続いてこちらのマジックテープで開けれるようになっております。はい。ソフトボックス用のものですね。こうやって開けて、ここに電球を差し込む。ここでオンオフのスイッチ。待ちに待ったコンセントタイプです。2本ついております。はい、こういった布ですね。謎の箱。はい、で、こちらですね、電気をつけるソケットですね。なんかガンみたいでかっこよくないですか、これ。ここに、オンオフのスイッチがついております。はい、で、続いて、照明用のアンブレラ。はい、で、これで、まあ、光をここから当てつつの、パーっていう感じですね。はい、というわけでですね、ちょっともう足の踏み場がないぐらいの、ものだらけですね。もうこちら辺とかもうゴミです。はい、ちょっと暑くなってきたんで、ちょっと腕まくりします。では、セッティングをしていきたいと思います。スイッチ。おー。おー。いいですね。では、どんどんつけていきたいと思います。はい、で、こちらがですね、ソフトボックスです。先ほどの電球をつけております。マジックテープがここについているので、こう被せて、スイッチを入れますと、はい、こういう感じで、ボワーッと、光るというわけですね。はい、で、続きましてこちらなんですが、アンブレアを使っていきます。まずは目いっぱい広げまして、ここに穴があるので、まあ、このこれぐらいでしょうかね。ここをスイッチを入れると
パーンという感じでですね、後ろのバックから反射光が来て、こういう感じでいい感じになると、こちら2つあります。ここに照明があって、この照明の光が、こう反射されてくるという、アンブレアはですね、角度調整が180度まで動くそうですね。ここが一番下、一番ここまでいけるというわけですね。隣のトトロ、はい、ではアンブレア行っていきたいと思います。はい、アンブレアに関してはあまり近づきすぎると、こちらがですね映ってしまうので、ちょっと後ろに下げております。まあそのためなんか広い空間になりますね。あ、これ結構いいですね。ソフトボックスですね、試していきたいと思います。はい、でこちらのソフトボックスはですね、こちらなんとですね200度まで動かすことができます。まあ一番下がここで、さらに、ぐわーっと曲がってここまでいけるというですね、こういう感じでぶわーっという感じなんで、ソフトボックスはこの白い膜によってふわっという感じになるというわけですね。ではいきます。はい、こんな感じになりました。なんかふわっという感じになってますね。こっちとこっちですね、2つあります。こういった形で映しておりますね。アンブレアあって、ソフトボックスあって、ソフトボックスあって、アンブレア、いやもうスタジオ、これもスタジオじゃないですか。いや今まで使っていたものがですね、こちらの照明機材ですね。まあ、バッテリータイプなんでね、はい、これがどんどん減っていくんで、一応まあ替えがもう一つあるんですけども、でここでスイッチを押すことによって照明が、まあ、ただこの照明のワット数がですねかなり高いんですよね。はい、で、この照明に、まあこれですね、ディフューザーという布を照明を出します。でつけることによって緩和されるという映像を作ってきました。まあこれでもいいんですけども、まあ何度も言ってるんですが、はい、やっぱりもうバッテリーですね、バッテリーを使うことによってもうタイムリミットがあるので、まあ替えがあるとしても撮影中にガンガン減っていくんで、まあ、そういうところでですねデメリットを感じておりましたので、今回ですねこういった、コンセントでですね長時間撮影をできるものを購入してみました。まあレビューにも書いてたんですけども、このワット数がやっぱりちょっと少ないので、もう少し上のものもですねちょっと買って調整はしていきたいと思いますが、まあ、しばらくの間はですねこちらの環境で今後撮っていきたいと思います。ちなみにこちらがですね照明ソフトボックス一つです。こういう感じに映ります。カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーいスタート。はい、どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督です。はい、というわけでですね、こういったですね照明にこだわることによって、オシャンティーな映像も撮れるというわけで、ぜひ皆さんも、お金に余裕がある方はこういった照明を使って、いろんなですねもの、 YouTube を撮るだけではなくて、なんかそのものを撮るですとか、そういったですね空間をですね演出するのが照明です。照明の偉大さを最近になって改めて知りました、監督でした。ではまた次の動画で会いましょう。最後までご覧いただきましてありがとうございます。他にもこういった動画を出しております。ぜひチャンネル登録をして他の動画もご覧ください。カントでした。